こんばんにゃんたです。あ、テロップ出そう。めっちゃ久々な感じする。なんで？ショールーム、猫し、SR。ありがとうございます。なんかいろんなことありましたね、昨日の今日って。漏れない。猫舌ショールームでした。ありがとうございました。皆さん、猫舌ショールーム見たい人を 楽しかったですか？こちらこそありがとうございました。見てない人、あかりんのこと福田って言うな いいよ言って。今日悲しいことがあったの、大丈夫ですか？逃した。ああ、そういうこともあるよ。大丈夫。でもね、やっぱね、AKB グループ以外歌えんのよかったわ。ね、本当はもっといろいろ歌いたかったけど、我慢しました。だってもうすぐ二十歳だもの。我慢できる女になりました。我慢我慢。ツーショット当たったんで3月よろしく。こちらこそ。ももクロさんの初めて聞いた。あ、ほんま。本当はサンボマスターとかって そうそう。どうよ。少女 A と少女 S 聞きたかった。ああ、いいね。少女 A と少女 S。握手いきます。ありがとう。かわいいでしょ、これ。メリージェニー。お乳をね、おろしましたよ。キャワキャワ。福ちゃんの服かわいかった。福ちゃんの服かい。福田は？年賀状書きました。あ、ありがとう。カラオケ配信楽しかった。ありがとうございます。そして皆様、いいよ、握手行ってなくても。いきなりツーショット撮ろうよ。全然握手会ね。今は受付中かな？どうだろう。受付中じゃない気がするな。受付中だっけ？受付中？6 時から？6時から受付中です。だそうです。皆さん、よろしくお願いします。そう、昨日はちょうどね、その握手券が受付中っていうのは、何の握手券かっていうと、セカンドシングルの握手券なんですけど、セカンドシングルのね、ミュージックビデオが公開されるという大ニュース。猫舌から見に来てありがとうございます。みっちょに確認した。昨日 STU のセカンドシングルの「風を待つ」っていうやつの曲のミュージックビデオが昨日公開されてたんですよ。されたんですよ。だから今見たらめっちゃ、もう最初の方に見た人、イエーイ、見てください。私のツイッターにリンクも貼ってるんで、福田のツイッターを鬼拡散、鬼リツイートしてください。よろしくお願いします。福田がちょっといろいろ喋りたいんですが、なんか今日30分ぐらいしかない。もう20回見た。ありがとう。毎日1日1風を待つ運動しましょう。いい曲。よかったよかった。福田のこと見つけれましたか？見つけれましたか？
札を見つけて目で追ってください。めっちゃ必死です。やばい。そう、踊りとかをね、1週間ぐらい前からね、やって踊れるようにして、なんか先生とかにも見てもらったりして、動画を全員1日1回送ったりして、めっちゃダンス固めたんですよ。でめっちゃもう完璧、みんな完璧踊れるぐらいにしていったのに、あれなんですよ、やっぱ坂がと階段がすごくてですね、もう踊るどころじゃないっていうか、体力がもう一番上まで持たないっていうのが大変大きな問題で、福田はもう全力ダッシュを頑張りました。超必死超必死ね。語ろう、また握手会で来て。ハイパーベア、ありがとう。きつかった。初めて握手会に行く。お、ぜひぜひ来て来て。ナナさんこけてた。でもね、私もね、2日目の2テイク目ずっこけただから誰しもがね、どっかのテイクでこけてるんだよ。たまたま使われたカットがナナさんこけたやつってだけで、なんか大体半分ぐらいの子はどっかのカットでこけてる。そう、そう、猫もついてきたりしてた。猫が映り込んでるカットもあったのかもね。そうそう、まあ、あの9テイク目がね、採用された成り行きとかは分かんないんですけど、どのカットもね全力でやったので、どれを撮ってもメンバーの必死な顔が見れたカットでございます。またよく見てください。めっちゃきつかった。痩せた気がするイベント中で眠くなかった？全然全然、ショールームのイベントだったけど、基本なんかお仕事してる時はアドレナリン出てるから全然です。そう、次がラストって言ってから5回ぐらい撮ったもんね、また見てください。そのセカンドシングルの曲もね、またどっかの歌番とかで披露できたらいいね。ね、レコード大賞30日出るのですっていう、見てください。暗闇という曲を披露します。新人賞だから、新人賞っていつも最初の方だっけ？どうだろう？ちょっとあんま詳しくないからわかんないですけど、そんな遅くもないと思う。ので、ぜひぜひ見てください。新人賞のブロックのどっかで出るんで。30日は5時半以降 TBS さんをつけてください。よろしくお願いします。暗闇を披露します。目指せ最優秀新人賞ね、取れたらみんなでまた喜びましょう。新人賞取れただけでもすごいことだから、本当に大舞台だよ。新人賞は早めることが多いね。あ、そうなの。展示ブロックの特集出たの見て、ありがとうね。そう、セカンドシングルも今今日の6時から握手券受付してる。キャラアニさんです。 STU はキャラアニ STU で検索検索、よろしくお願いします。結構ね、いろんな場所で、広島と大阪と東京であるんで、ぜひよろしくお願いします。え、今日もスタイルとヘアとファッション、ゆずきちゃんに似てるよ。マジ嬉しい。え、ゆずきちゃんでもメリージュニーとか着んのかな、どうだろう。いた、ごめん、多分この部屋の人。東京行く、ありがとう、嬉しい。今日はね、ちょっとおニューの服、まあ、これはあのショールーム期間中に、あの配信中にチクチク縫ったスカートで、これはネリージェに、これは何のブラウスだろう、わかんない、なんかよく着てるやつ。楽しかったね、楽しかったね、楽しかったよ。ジュエティなんだ、昭和っぽい。イエーイ、
そう、名古屋で買ったやつ。猫舌可愛かった、本当？挙動不審じゃなかったかい？青鬼よしくもありがとう。外めっちゃ寒いよね。今日大寒波らしいですね。またツイッターもつぶやいてるんで、ツイッターにつぶやいたんで、ツイッター、福田あかりツイッターしてます。ツイッターぜひフォローの方よろしくお願いします。リツイートしてください。お気に入りしてください。あと自分の昔のツイートに返信でツイートしがちなんで、私そちらの方もよろしくお願いします。私が昔のツイートに返信でツイートしてるときって、だいたい昔のツイート、これリツイート数伸びてないな、伸びてほしいなっていう願いが込められてます、はい。まあ、ただそれか単純に付け足したいとき、そらそうか。なんでよろしくお願いします。猫舌かわいかった、ありがとう。そう、楽しかった。みゆみゆのうさみさすがだったし、ね、お、アブ、クマ3体、あ、これこれ、クマクマクマ、アブありがとう、クマクマクマ、ベアー、サンキュー、これだ、これ、クマさんイエーイ、かわいい、ふわふわなんだよ。ん、明日日刊現代発売日だ、あ、本当だ、あ、宣伝の紙が、ちょっとまた明日の配信で見せます。そう、明日日刊現代さん、全国のコンビニとか駅とかで売ってます。日刊現代さん、新聞っていうか雑誌というか、 なんて言うんだろうな、新聞雑誌というか、よろしくお願いしますね。本当だ、ショールームイベントランキング見よう。そうだね、ぜひ明日します。うーん、ありがとう。私も買ってこよう。何時ぐらいから売ってるんだろう。インフル気をつけて、なんかインフルの人多いね。そう、勇敢？どうだ？勇敢かな？勇敢なんで15時以降なんかな？勇敢なんで15時以降な気がします。うん、勇敢だった。うんうんうん、なんか一回調べた、どうだっけと思って、うん、そうだったと思う。勇敢誌だよ、あ、勇敢誌だよ、だってほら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 、勇敢誌だよって。まあまあ、しばらく売ってるから、まあそんな焦らずに夜買いに行きます。ありがとうございますね。インフル流行ってるよね。大丈夫ですか？気をつけてね。インフルになったら結構しんどいよね。なんか夢見ちゃうよね、インフルの時って。怖い夢。私だけ？なんか結構、だってさ、フォーリミの人がさ、一人インフルになって、もう一人インフルになって、ツーリミになってた。かわいそうに。フェス出れなくなっちゃってた。ってなった。そうそう。オガリューさんだけだと思ったら。やっぱインフルは流行るんだよね。大変だ。年末何するのみんな。レコ大見て、その後。明日とか。ナイスオン。無理すんな。三つ編みかわいい、ありがとう。掃除、友達と鍋パ、ええー、な、仕事。予防接種してる？でもね、なるときあるじゃん。仕事、コンピライくん、お、あ、毎日アイドル何日目、今
15分経過しました。あ、それしか、昨日ショールームしてないから、毎日ライト1日目だ私。なんかあれから3日以上続かない。七並べ、七並べしよう。明日めっちゃ一日中暇はかりんだから。どうしよう、一日中七並べしようか。国道1号線。ありがとう、くまくま。2台来た。ベアベア、ありがとうございます。ハニートも食べてきました。おっ、ハニートースト。 SK カフェか。明日 SK カフェのツイートしようかな。 SK カフェについて全然言ってなかったから。明後日からなくなっちゃうの。明後日よ。お正月の配信あるの？まずメールに送りますね。なんかいつもさ、ね、今日の猫舌ショールームは10時までしかメール送れないから、先にツイートしちゃったけど、先にメールに送るようにしてるんだけど、メールをピッて送ってからツイートしたらさ、なんか検閲にめた時間かかるからさ、結局ツイートの方が先行っちゃうっていう。でもちゃんとメールの方を先に送ってるんで申し訳ございません。あとよく検閲引っかかります、最近。反省。最近背景ぼかすのサボってたらめっちゃ引っかかる。気をつけます。初見です。ありがとうございます。よかったらフォローしてください。名古屋飯は味噌煮込みうどん食べた。いか、カラオケ行きたい。カラオケ行こうや。背景ぼかす仕事したい。しなしな。ね、エラヒューさん卒業するって言ってました。寂しいね。総選挙ランクインされて今年54位。ね、寂しい。休業しちょっとお休みしてらして、そっから寂しいけどね。フォローします、ありがとうございます。さっきしたやん。いや、カラオケさっきしたけど、ライオンってどのライオン？ライオンって曲いっぱいあるよね、有名なやつ。基本ライオンっていう曲は、とオレンジっていう曲は基本いい曲なんだよね。そう、私が思うライオンはユースケさんのライオンかな。あれ泣ける、泣けるっていうか切ない、マジで切ない。 MV が切ない。足立梨花さんかわいいってあるし。あ、マクロスのもあるしね。あ、そう、桜も大体名曲。わかるわ、こんばんは。またカラオケしたい。ホロプロはベリーズさんのね、マジボンバーを歌いたかったんだけど忘れてた。初恋サイダーをね歌った。私がおばさんなっても絶対カラオケで歌う。それでも好きだよと、私がおばさんになってもと、渡らせ橋と、なんだっけ、そばかすと、あとプリプリのダイヤモンドと、あと愛染橋、渡良瀬川と混ざったな。愛染橋と、なんだろう、あと絶対歌うやつ、あ、少女 S。 私がいないと
あれは絶対歌うね。かな。基本ね、歌謡曲が好きなんよ。石川ひとみさんも、の「ハート通信」とかもいつも歌うかも。歌謡曲ばっかり。いい日旅立ちとかコスモスとかはいい曲なんだけど、長いから場がだれるんだよね。だから人から向きだなって思う。みんながいる時はちょっとだれる。いい曲すぎて 私の歌唱力があるわけでもないし。カラオケ行きたい。そう、森高千里さん好きなんだよね。MH4 では、ありがとう。クマ I love you I love you。 ショールームてかさ、猫舌ショールームで他の人の曲歌えるんだったら、別にこのショールームでも歌えていいよね。忘年会終わったかな。カラオケ行こう。私絶対君と趣味が合うと思うんだ、カラオケ行っても。あと、ナルトの主題歌とか、銀魂の主題歌とか、ブリーチの主題歌とか、なんかジャンプ系のアニメの主題歌の曲が好きかも、割と。そう。割とジャンプ系のね、アニメの主題歌が好き。特にナルト。ナルト良き。ナルト良き。と歌謡曲と、なんかアイドルソングもね歌うけど アレンジで。あ、どうすね、どんての道は。あと何、あとはベリーズ工房だな。夏じゃん、輝く空みたいな。ジブリとかはあんまり歌わないかも。それこそポニョくらい今日歌った。ポニョポニョね、ポニョ見たくなった。またポニョ見たくなった。ポニョって可愛いんだよ。ポニョ可愛いんだよ。知ってる？ポニョ、ポニョの一番好きなシーンは、初めて宗介の家に来て、窓ガラスを初めて見て、でも窓ガラス透明だからポニョ外に行けると思って、ビチャってなるとこ、まだ半魚人みたいな感じ。ノーバウノーくらいはナルトだったかな。スタパンいいよね。ポニョよき。シンゴハートセンカありがとう。ポニョかわいい、ほんとに。そうそう、ハム食べてね。ラーメンとか初めて食べる。めっちゃかわいい。感謝枠取った、ありがとう。青青。マジで可愛い。ポニョの、ポニョは半魚人の時が一番可愛いんだよね。めっちゃ可愛い、ポニョ。生まれ変わったら、ポニョになりたい。でも今日ちょっとポニョ、ポニョじゃない？赤だし。ポニョ。ポニョ、ポニョかわいい、ほんとに。なんかもうポニョを大量に、ポニョ、ポケモンセンターにもなりたいけど、ポニョセンターにもなりたいね。私のことを、今日、色、最近、今日ニックネームいっぱい作って、なんだろう。ポケモンの、ピカブイの影響で、ミチュのことをミチュはいないときにはイーブイって呼んでるんですけど、それ、私のことはピカチュウって呼んでほしいっていう話を今日してて、そしたら、ミチュとはしてないよ、ミチュ。だからここピカブイ部屋なの。ふふんって言われた ピカブイ部屋なんですけど、ここ私がピカチュウ担当で、ミチュがイーブイ担当なんですけど、そう、私のことピカチュウって呼んでほしいって気持ちもめっちゃあるんだけど、もうソーナンスって呼んでほしい気持ちもあるんですよ。なんか何でも肯定したいじゃん。だからソーナンスとも呼んでほしいし、でも今日
ポニョ歌ってポニョにもなりたくなった。ポニョ、ポニョだから私のことをニックネームで呼ぶときはポニョかイーブイかピカチュウ、じゃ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 、ポニョかそうなんすかピカチュウって呼んで、それか福ちゃんか、福田ちゃんとか、福田とかあかりちゃんとかなんでいいんだけど、そうなんすかポニョかピカチュウね、ニャンタでもいいけど、ポニョ？なんでピカチュウは、ミチュにはピカチュウって呼んでほしい。塩対応が過ぎんか リップしよう後で ないけど、ピカチュウ、ピカチュウかわいい。今日さ、ピカチュウを初めてゲットして、ピカチュウのお尻ばっか見てていっぱいスクショ撮った。もうピカチュウになる、生まれ変わったらピカチュウになる。それかポニョ。ていうかカラオケ行きたい。カラオケ行こうよ。みちゅカラオケ行きたい。あかりん、みちゅと一緒にアイドル祭りしたい。カロルさんも結構合うくない？じゃあ行こう。一瞬行ったじゃん、一瞬。呼んで、呼ぶ呼ぶ、全然呼ぶよ。キラキラ、本当に。なんなら私ピカチュウだから、みんなの肩に乗っていくよ、一緒に。ピカーとか言いながら 全然戦わんけどね。サッカー行ってたからビビってカフェは行かなかった。行った行った。カフェは SK カフェも行ったし、ピカブイカフェも行った。そう、いい年よ。今日メールに送ったよね、でも栄のカフェのやつ。あ、違う、あれは HMV 栄さんのやつ送ったんだ。いかん、まだまだ、もう見せてない写真がいっぱいある。早く見せたい。メール送ろう。明日、はい、皆さん STU メールで福田のメール取ってください。よろしくお願いします。今日の猫舌ショールームの写真も載せます。ブーちゃん、ベア、ありがとう。ポニョよかったよ。ポニョよかったね。私のことポニョって呼んでる、もしかして。嬉しい、対応力が。ピクちゃんに会えて喜んでた。本当？ありがとう。撮ります、ありがとうございます。撮ってね。いか、もう49分や。メール撮ります。撮って撮って、本当に。どうやったら福ちゃんにこの読んでもらえるようになる？え、わかんないわかんない。あんまりそんな考えてないよ、適当に。パッて、てか今日、あ、聞いて、メガネ忘れたの、遠征なのに。もうカナピー、カナピー、カナピーよ、メガネ忘れたんご、メガネ忘れたんご、タンゴ、タンゴ、黒猫のタンゴ、ニャンスケとニャンタリン。ゾフで買ったら、確かに。赤い福ちゃん初めて見た。だったらあかりちゃんだけどね。こっからの文字を書け。そう、メガネっ子なんです。だから本当に NMB さん歌えばよかったな。ふーちゃんいたし。遠く鐘が聞こえたら、
お掃除しなきゃ、ずっと誰か福田の家掃除しに来て、お願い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 、ねえ、お願いします、誰か福田の家掃除に来てくれる人募集、交通費出ません、ご飯だけ私がうどん茹でます、うどんおごってあげる、いいよいいよ、何でもトッピングつけていいよ、掃除っていうか片付け、まだ片付いてにゃんた、ありがとう、サミンだけ見た、まあ見たら大事大事、スーパーボールあげるあげる、はあ、本当に来てほしい、マジでただでも行く、優しいな、行こう、だからだから福田の家来て、福田の家来て洗濯とかは自分でできるから、お洗濯はするから、洗濯して乾燥させたのを畳んでほしい、あとお皿洗ってきたけど、また年始になったらお皿、お餅食べたりして使うからお皿洗ってほしいのと、水回りは掃除したからお部屋の散らかってる片付けてほしい、それだけ、それ全部終わったら、あの一緒にカラオケ行こう、後で、後でっていうか、うん、終わった後新年会お願いします、8分前です、早い、ご飯作ろうか、え作ってほしい、あれがいいな、グラタングラタングラタンがいい、グラタン、グラタンがいいな、グラタン作れる人募集、あとマカロン作ってほしい、マカロン作り機とかあるんでしょオーブンない、オーブンないんと、ありがとう、じゃあもう晴れ晴れとした気分で、いい、お風呂入ろう、ショールーム終わったら風呂入ってババンババンバンバン、あいやいやいや、じゃあ一人で歌いながら入る、やばい、もう今日が終わる、もうすぐ今日が終わる、やり残したことはないかい、親友と語り合ったかい、はあ、見逃した、見逃したん、あー早く年末の、年末の特番を見る、それな、2018年もあと3日よ、みんな、壇上4も皆さんコメントギフトたくさんありがとうございます、お星様もありがとうございます、にゃんすけ、うん、早いよ、今日リハだったよ、紅白、紅白じゃないレコ大の紅白見なきゃね、 AKB さん出るよね、レコ大見てくださいね皆さん、なんかね割とね、この壇上読めますって言ってからちょっと時間あるのはね、あの13位からしか名前読んでないけど100位までこう見てるからっていうのがありますね、見てます、実は毎日、お金持ち選手サンタさん来てない、ありゃ道に迷ってるのかしら、そうそうきっとそうよ、きっと来る、あそれだったら違うのが来ちゃうけど、
いい子にしてたんですよ。腹たく三つポニョ。そうなの？ポニョポニョ。体調気をつけてにゃ。はーい、気をつけまーす。ありがとう。アーツありがとうね、あんた。黒白ポニョの横須賀ストーリー聞いて満足。私のことポニョって呼んでるやん。2019年の ST を表してるようで好き。ありがとうございます。日刊現代買います。お、ありがとうございます。 MH4 楽しかった公演。お、嬉しい。で、生誕良かったですね。宮崎にいますが、やっぱり寒いものは寒い。やっぱりそうなんだ。気をつけてね。公演ありがとう。慎吾ね、MV と生誕のコメントは何度見てもいいね。ね、出会いやタイミングには全て意味があるだと思いました。確かに今こうやって出会えてよかったですね、お互い。国道1号線よろしく、よろしく。アブ、今日も歌詞歌詞です。 MV 最高でした。ありがとうございます。嬉しい。じゃあ私が福田はあったら瀬戸内って言ってください。ありますと。福田は瀬戸内、三度の飯は枝で決まり。香川県出身の福ちゃんこと福田会でした。お疲れんこ、おやすみみずみです。おすぎゃった瀬戸内、ありがとう。明日も配信します。日刊現代が変えたらランキングをするかもしれません。はい、ありがとうございました皆さん。また明日もよろしくお願いします。バイバイ、ありがとうございました。おやすみなさい。夢で会いましょう。バイバイ、ありがとう。おやすみ。あと2分あるの嘘でしょ。じゃあ終わる。ありがとう。洗う歌えばよかったね。泣いてすんなら。またカラオケ行こう。行きましょう皆さん一緒に。ありがとうございました。またね、バイバイ。前髪パックリンコ。そうなんす、そうなんす。バイバイ、おやすみ、ありがとう。またね、ありがとうございました。バイバイ。